不動産屋さんの怪談です。さて、これは仮名ですが、名古屋市にお住まいの主婦の直子さんからいただいたお話になります。直子さんが30代の時に知り合いからある男性を紹介されました。その男性とは初対面で、以前は会ったことは全くなかったそうです。その男性は明るい好感の持てる方でした。二人向かい合って席に着くと、早速男性はいろいろな自分自身の話や世間話をして直子さんにアピールしていました。ところが直子さんはその内容が少しも頭に入ってこなかったそうです。実は彼の顔を正面でしっかり見たとき、直子さんはぎょっとしたそうです。それはその男性の顔を見ると思想を感じたからでした。男性は若い働き盛りの人で、病み上がりとかではありませんでした。直子さんは何とか会話の内容に集中しようとしたのですが、どうしてもその思想という不吉な言葉が頭から離れないのです。上の空のような感じに見えて失礼だと思われたのではないか心配でしたが、直子さんは何とか繕って数時間後に男性と別れたそうです。その次の日です。男性を紹介してくれた知り合いから電話がありました。そしてあの男性が昨日直子さんと別れた後の深夜遅くに車でトラックと正面衝突をして即死したということでした。直子さんはショックで全身に鳥肌が立ったそうです。あの時見た不吉な思想は決して思い過ごしではなく、本当だったのだと思うと怖くなりました。でも直子さんとは親しい人でもなかったので、重く受け止めないようにしたそうです。それからしばらく経ち、直子さんはあの男性の一件のこともいつの間にか思い出さなくなりました。そんなある日、直子さんは中学高校と一緒だった旧友の A さん B さんと3人で卒業後久しぶりにカラオケに行ったそうです。本当に久しぶりだったので、楽しい時間はあっという間に過ぎました。すっかり満喫した3人は、さあそろそろ帰ろうかということになったそうです。そこで部屋から出ようとした時、直子さんはふと友人の一人、A さんの顔を見てハッとしました。以前事故で亡くなった男性に感じたのと同じ思想が見えたそうです。まさか考えすぎ、気のせいだと思い直そうとしたのですが、何度彼女の顔を見直しても、あの時の同様の不吉な思想が見えるのです。友達の A さんは直子さんと同じ30代で、病気でもなく、至って健康で、人は程遠い人でした。ですから直子さんは余計なことは考えないようにして、普通に振る舞い、その日は別れたそうです。それでもその後も直子さんは A さんの顔に現れていた思想が頭から離れませんでした。そしてカラオケで会った日から数日後の早朝のことです。まだ6時前でしたが、直子さんは突然目が覚め、なぜかその友人の顔が目に浮かびました。胸騒ぎがしたのですが、さすがにまだみんな寝ている時間だったので、友人に電話することもできず、すぐ安否を確認できませんでした。直子さんは後で電話してみようと思っていたのですが、7時半くらいになった時、電話が鳴り、直子さんは強い胸騒ぎの中、すぐ受話器を取りました。それは A さんの旦那さんからで、A さんが脳梗塞で急死したことを知らされました。直子さんは凍りついたそうです。あまりのショックで言葉が出ませんでした。あの日の A さんに現れていた不吉な思想は、やはり気のせいでも思い過ごしでもなかったのです。直子さんはこの思想とはどんな感じなのかを言葉では表現できないそうです。思想とは顔色とも違うので、伝えるのはとても難しいそうです。そして直子さんは今後もし同じような思想が
自分の大事な人たちの顔に現れたらと考えると恐ろしくなるということでした。ご視聴ありがとうございました。よろしければチャンネル登録といいねボタンをお願いします。